プ用意しといてね。ポンプもらうかい。いいよ。あだ。でこれ引っ張るよ。これが崩れてくんだね、ネロ。ブシュっていかんね。はい。行きますか。あ、穴開いてる。大したことないわ。ほれ。いい？はい。いや、スコップで取れるでいいんですよ。もっとガボンと掘らんけどねえか、どれ。うん。危ないよ、危ないよ。ああ、さっき。
うん、まだ入る。うん、いや、いいよ。カッターで削らなきゃダメだね、これね。あ、大丈夫かな。あ、そっか。なんかさ、ドライバーかなんかね。いやー、うん。よい。よくまあまあ刺したもんだわこれ。入るかなこれね。水かかるよ。よき。ああ、そうだね。いや。ん？こっちでね。あれ、さあ、あれ、カツで。あ、そっか。うん。あれそっちに。さんもらって。ここで塗ろう。あんまそこ踏まないでね。ここで。ここにね、ここに活剤塗ってほしいのこれ。あ、これ。うん。いいハケだなおい。それハケなんか。うん、そう長い入れから。これに貸してやらなきゃダメだね。いいよいいよ。うん。ちょっと濡らさってる。ちょっとでいいから。あ、ちょっとでいいですか。ちょっとでいいの。今いらないんだ。いらない。海苔じゃないから活剤だからね。なるほど。ちょっとでいい。今来るから。よし。よいしょ。
し、もう一回活電もらおうか。思いのほか分厚いな。よいしょ。決まってね。ああ、すな。ちょっとカッターかスクレーパーもらえる？あ、やばい。カッターある？ああ、べちゃべちゃになっちゃった。ちょっと車とかよかすか？いやいや、これ今取るからさ、水べちゃべちゃになるって。今切らなきゃなんだ。ずらすからゴムずれちゃうもん。出張ってる、こんなに出張ってるもん。ずらしたらゴムずれちゃうからさ。当たらないのは分かんだけど、いや、したらさん来るまでできないからさ。それ何番ある？うん、あ、鉛筆ね。ある。325。うーい。うん。うわ、抜けた。よし。よし、もらおうか。あ、活動中だっちゃった。はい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 。こっちだこっちだこっち。はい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 。
VP っても書いてあるけど VP も合うのかねこれ。あ、ちょっとインパクトちょうだい。よいしょ。よし。よいしょ。いい。本当になるかと思ったよね。あ、俺新発見。長靴漏水してる。よしよし。うん、ちょっと新発見。俺新発見。漏水、長靴漏水。見る？今待ってたんだけど、あちょっとそっちに飛ぶからこっちに逃げてたらいい。こっち逃げてたらいいわ。そっちに水飛ぶから。うん、いい？うわ、バッテリーねえわ。はい。全然だ。
ちょっとあれドボドボすぎるわ。ちょっと俺ちょっと持ってくるわ。あまりにもひどすぎる。あ、看板倒れてた。やっぱり持ってていいよ。昨日の風でめくれたのかな。ちょっとそれを下置いてもらっていい？それじゃあ大丈夫かな。